もう取れてる？なんで小声？変なタイミングで喋ったらダメかなって。録音なんだから後で編集できるだろう。あ、そっか、編集するの？うん、しないね。しろよ。まあそのまま流した方が生らしくていいんじゃない？そうそう、生放送っぽさを演出してこう。あ、リスナーのみんなのために説明すると、打ち合わせの後にみんなで宣伝用の音声撮ろうってことになって、5人でスマホに向かって喋ってます。肝心の何の宣伝かここまで誰一人言ってないけどな。あ、本当だ。この放送はもうすぐ始まるヒーリング系ラジオ番組アリフレッシュの宣伝です。みんな放送が始まったら聞いてね。モッチーがまともに宣伝してる、だと？モッチーすごい。なんでみんな驚いてるんだ？こいつはいつもこんな感じだぞ。会社で？ああ。ふん、てっきり会社でもお弁当爆発させたりしてるのかと思った。会社のレンジは一度卵爆発させてから使わせてもらえなくて。やったんかーい。さすがモッチー、会社で料理しようとしたの？温泉卵だけね。半熟卵って持っていくの大変だから。生卵は大変じゃないのか。いいな、モッチーと島の会社面白そう。うちも面白いよ。なんで張り合ってるの？いや、なんとなく。とりあえず宣伝らしいことをもう少し言っておく。うん、そうだよね。アディフレッシュではここにいる5人がワイワイおしゃべりしたりしながらみんなからの質問とかに答えます。どしどし応募してね。応募は公式サイトのアディフレッシュ番組宛てメールフォームから受け付けてるよ。あとツイッターでリプを飛ばしてくれても OK です。気軽に送ってね。誰か一人宛てでも全員宛てでももちろん大丈夫。どんな質問でも受け止めるよ。質問を採用された人の名前を呼ぶことになるから、本名を出したくない人はその点に注意してほしい。逆に本名を呼んでほしい子はそれでもいいよ。レンレンが言うと口説いてるっぽいな。そう？よかったね。レンレンかっこいい。あ、お客様の中にツッコミ、ツッコミの方はいらっしゃいませんか？リスナーに何させる気だ。島くんのツッコミ待ってた。語尾にハートをつけるな、気持ち悪い。島くんとのひどい。大丈夫、チャーキー可愛かったよ。ブサカワってやつだね。あー、なるほど。さりげなくディスんないで、そこ。嘘だよ、可愛い可愛い。島くん、笑うとこあった？というわけでアディフレッシュをよろしく。締めに入ってるしいいけどね。ユキ、最後にあれよろしく。はーい。チャンネル1は12月25日、チャンネル2は1月22日発売です。家族みんなで聞いてね。いや、一人でいいだろ、そこは。みんなからの質問楽しみにしてるよ。それではまたチャンネル1でお会いしましょう。 See you!